ほんとサンちゃんの言う通り、コスモスとひまわりは笑えるよな。だろ、俺もそう思う。けどなサンちゃん、あいつらの気持ちを笑うのはなしだ。何のことだ。ふざけたこと抜かしてんじゃねえぞ。あいつらはずっと大好きなてめえのために頑張ってきたんだぞ。あいつらの行動は笑ってもいい。こっぴどく振るのもてめえの自由だ。けどな、気持ちだけは笑うんじゃねえ。どんなに間抜けても大好きなてめえのために必死だったんだ。俺が嫌いなら俺だけを狙え。あいつらを、てめえのことが大好きなあいつらを利用してんじゃねえ。わかったか。わかった、ちゃんとわかったから。二人にちゃんと謝るよな。約束する。本当に悪いと思った。